愛知戦国姫隊ゴーの戦国酒。戦国武将と言われて皆様がまず思い浮かべるのは誰ですか？きっと多くの方が三英傑ではござりませぬか。大吟醸徳川家康。私にとって義父である徳川家康様のお酒をご紹介いたしまする。家康様の出生地愛知県岡崎市の丸石醸造さんのお酒じゃ。尖りがなくまろやかで優しい、されど揺るがない落ち着きのある味。さらりと人を引きつける甘みと余韻はさすが初代江戸幕府将軍にござりまする。皆様もぜひ飲んでみてくださりませ。またのー。